じゃあ今日もお昼を作っていきたいなと思ってるんですけど、今日はね、ちょっとね、ささっと作りたいんですよね。午後1でね、排水管の掃除が来るんですよ。業者さんが。台所周りをね、排水管をちょっときれいにしてくれるっていうのが年に1回定期で来るんですけど、それが入っちゃってるんで、その前にね、台所を使っちゃおうかな、なんて思うので、サクッと作るプルコギ丼を作ろうと思ってるんですよ。なので、プルコギ自体は市販されてるものなんですけど、それを使ってちょっとアレンジしてキムチなんかも使ってタケル君バージョンということで野菜なんかも入れてやってみようかなと思っております。なのでちょっと見てってください。こんな感じです。どうぞ。はい、じゃあお昼を作っていこうかなと思うんですけど、今日はねちょっとね、午後からね、午後一でね、あれが来るんですよ。排水管の定期の掃除っていうんですかね、年に一回来るんですけど、それが来るので早めにご飯を終わらせて、ささっと作って、ささっと食べて、迎えるって感じにしたいので、ささっと作れるやつを作ります。プルコギ丼ですね。たけるくん要素を入れてってことなんですけど、まず、火をつけたら、ごま油。これ新しくしました。ごま油。ニンニク。生姜。これで一回香りを出して、これは市販のね、プルコギですね。お肉、牛肉がプルコギの味付けにしてあるやつを炒めます。まあもう、味はしっかり最初からついてあるので、何のことはないんですけど、そしてこれプラス、タケルコギを入れるために、キムチも入れちゃいますよ。キムチの味もしっかりつけちゃいます。で、この肉の方をしっかりとこう炒めていって、で、火を通していったら今度は野菜ですね。野菜もガッツリ入れますよ。これはね、エリンギ、ピーマン、もやし、トマト、そして新玉ねぎですね。これを一緒に炒めちゃいます。新玉ねぎなんで柔らかいので、がっつり炒めなくてもね、食感が美味しい感じですね。こんな感じでしっかり炒めていきます。こんな感じでちょっと煮込まれてきたので、ちょっとじゃあ味を整えるために、胡椒、少し入れて味を締めて、ごま。ごまの味を出しましょうか。ちょっと甘みを足すためにケチャップ入れましょうか。こんな感じですね。はい、いい感じに出来上がりました。じゃあこれを盛り付けていきます。はい、どうもこんにちは。これはですね、佐藤健がギャッツビー新 CM 新イメージキャラクターに起用、ブランドムービー公開だそうです。マンダムギャッツビーのブランドムービーかっこいいは変わるが本日2月8日に公開されたと。変化の工程をコンセプトにしたかっこいいは変わるには、今春にリニューアルするギャッツビーのペーパーシリーズの、発売に合わせて新イメージのキャラクターに起用された佐藤健が出演と。佐藤健がかっこいいを作ったのは誰というと問う場面や、風速40メートルの強風を浴びながらランニングマシンで全力疾走するシーン、ワイアクション、次は誰が変えると問いかけていく様子が映し出されている。アクションシーンは映画ルロに献身シリーズのスタッフが、お、すごいですね。2月15日から2月28日まで、東京渋谷エリア、大阪梅田の HEP 前のビジョンでかっこいいは変わる屋外広告が掲出される。これか。シェイクスピアが作った。じゃあ。これ大変だな。すごい走ってるじゃないですか。すごいですね。映画のスター。
思いっきり走ってますね。結構凝ってますね、このチームね。なるほど。佐藤健のコメント、イメージキャラクターに選ばれた感想について、ギャッツビーの CM は10代の頃からかなり印象に残っていて大好きだったので、大変嬉しかったですね。この仕事を始めてからどんな CM をやりたいのかと聞かれた時に、ギャッツビーの CM をやりたいですと答えていたぐらいだったので、本当に念願が叶ったというか、とても光栄に思います。ギャッツビーってね、なんかやっぱかっこいい男の人がやるイメージですね。前は僕イメージ残ってるのはやっぱキムタクのギャッツビーですよね。撮影の感想について、ワイヤーで釣っているシーンは全員映画ルロニケンシンの時から一緒でやっているアクション部と、そのスタッフだったので一瞬ルロニケンシンの撮影をしているのかなと思いました。ワイヤーアクションは上げるタイミングとかチームワークが大事なので、そういう意味ではいい仲間と一緒にできてよかったです。全力で走るシーンは普段からそんなに動いてるわけではないので、久々にあんなに走ってちょっと太ももが筋肉痛です。相当走ってましたよね、あれね。かっこいいとは、今回のテーマの誰かが変わろうとする力とは、変わっていくことがかっこいいということは、世の中の流れや流行りに乗っかっていくより自分で時代を作っていくやつが一番かっこいいよねということだと思います。おお、そうですね。そういう人たちはどういう人たちなのかなと考えたときに、やっぱり自分のスタイルを確立しているというのか、周りがどうこうではなく、自分がこれをかっこいいと思うからこう生きていくんだ、自分がなりたい自分になれるように生きていくのがかっこいいんだという人たちなのだと思いますし、自分もそうありたいと思います。バッチリのコメントですね。まあそんな感じなんですけども、これね、またね、テレビで見れる時がすぐに来るんでしょうけど、僕はまだ見てないんですけど、ぜひ楽しみにしていきたいですねと思います。な感じです。ではでは、してみました。ちょっと行ってみます。普通にこの部分、うん、うまい、うまいな。